私は今 JR、名古屋駅、新幹線ホーム下りのですねホームに来ています。改札あたりはすごい人でした。これからですね、西の方に向かうということになるんですが、今回は幹線の遠征ルームになります。これからですね、福岡の方に向かってですね、今日のですねアビスパ福岡線を幹線に行く予定にしています。こちら、のホームのですねのぞみ13号に乗って福岡の方に向かいたいと考えています。博多まで行けるんですけど、まあ、今回ちょっと J リーグの日程が直前に発表されたっていうこともあって、飛行機が高くてですね取れなかったっていうこともありますので、なんか楽しいことやりたいなということでこんなことをやってみました。
今博多行きに乗ってきたんですが、次さくら551号、これ九州新幹線ですけど、これが、次の列車です。数分後に行きます。それに乗ってですね、博多の方に向かおうと考えています。何が違うかっていうね、東海道山陽新幹線の場合は、3列2列という、横5列の指定席なんですけど、さくらとかみずほ九州新幹線の場合は2列2列の指定席ということになります。そのためですね、かなり余裕があるんですね。結構長い時間乗ることになるので、そう考えるとそちらの方が楽かなということで、そちらを選択しました。で、新大阪駅に乗り換えることもできるんですけど、新大阪駅に乗り換えるとですね、ホームの移動式が必要です。なので結構タイトな乗り換えになるので、ここ新神戸で乗り換えることにしました。もうすぐ、来るようですね。もうなんだかんだ言ってもう来ましたね。乗車は8号車です。今9号車の位置にいます。ごめんなさい、行き過ぎましたね。8号車になりますので、こちらから乗ることになります。一番後ろの車両になります。九州新幹線なかなか勝手がわからないので、こんな感じですけれど、今来ました。こんな感じですね。東海道新幹線14号車に乗ってました。九州新幹線8両編成なので、こんな感じになっております。新大阪駅で乗り換えをせずにですね、新神戸駅で乗り換えをして、桜に乗ってきました。やっぱり新幹線ずっと乗ってると結構時間感じますね。まあ本当は、飛行機、まあ新神戸でも話した通り、本当は飛行機で行きたかったところなんですけれど、
J リーグのですね、日程の発表がちょっと、直前ということもあって、飛行機が高くてですね、今回、飛行機行きは断念しました。まあ、そんなわけでですね、少し、楽しみようということで、新幹線ちょっと乗り継いできましたけれど、まあ、ずっとあの狭い車両に乗っているのと比べると、かなり、楽しく来れたかなと思います。それではですね、ちょっとお腹空いたので、これからですね、外に出て何か食べたいなと思います。ホテルのチェックイン15時なので、そのチェックインの時間に合わせてちょっとホテルに向かってチェックインして、そしてスタジアムに向かおうかなと思っています。本当久しぶりの博多駅です。覗いてきましたけど、すごい人ですね。バスターミナルの下の牧のうどんなんかもすごいのかな。ちょっと覗いてみたいなと思います。ね、ちょっとお腹空いちゃってね、とりあえず食べるの優先したいなっていうふうに思いますね。こちら、お店に来ました。ちょうど博多の新三井ビルの、手前にある、お店です。ラーメン食べようかなと思って入ったんですけど、隣の人がちょっとちゃんぽん食べていて、野菜が美味しそうだったんで思わずちゃんぽん頼んじゃいました。餃子が食べたくて、ちゃんぽんと餃子単品にしようかなと思ったんですけど、あの定食もあったんで、それにチャーハン加えた定食にしてしまいました。ちょっと食べ過ぎたかもしれないです。でも満足です。とても美味しかったです。今日の、夜の宿泊はこちらの東横インになります。刺して、さあ中は安定の東横インですね。最近泊まってなかったんですよね。コロナにね、なってからって、どっちかっていうと結構いいホテルが安く泊まれるっていうこともあったんで、こんな感じで泊まることはなかったんですけど、まあ、今回本当にね、これだけ高いとね、やっぱり東横イン回帰しちゃいますよね。どこもね2万円近いのにね、東横インだけはね、いくらだったかな、7000円ぐらいだったかな、もう少しかかったかもしれないですけど、それぐらいの金額でね済んだりっていうところがすごくありがたい。やっぱり東横インありがたいですね。はい、まあ電話も本当にね懐かしのって感じです。そう、一回、そうだな、コロナ禍の中で一回だけそういえば東横イン博多で泊まりましたね。冷蔵庫はかな、テレビこんな感じですね。チェックイン、あの東横インの会員は15時からっていうことだったんですけど、とりあえず5分ちょっと前ぐらいですかね、今上上がってきてっていうところでエレベーターちょっと待ったりしてたんで、まあ、2時50分ぐらいにあの準備できましたよということで、あの声かけていただいて、でそのままあの上がってくることができました。すごくありがたいですね。で試合開始が、19時ということです。まあ、場所的にはね、福岡空港からの駅からもう歩いて
ていう感じ、もしくはバス乗ってっていう感じのところなので、19時キックオフっていうことで、まあそうですね、5時ぐらいにスタジアムに着けるかなどうかなっていうぐらいで動きたいなと思ってますので、あと1時間ぐらいちょっと部屋で休んで、それで、会場に向かおうかなと思ってます。博多駅に戻ってきました。ホテルもね、シャトルバスというよりはワゴンがですね、出てるんですけど、ちょうど出たところだっていうことだったんで、まあちょっとねホテルにいる間にかなりの雨が降ったみたいなんですが、今止んだので、歩いてきました。シャトルが途中、シャトルとは途中ですれ違ったので、まあ私の方が早かったかなって感じです。ここで、ちょっと食料調達して、それで、スタジアムの方に向かおうかなと思います。このお弁当屋さんが気になってたんで覗きに行きました。さあ、おしゃれなお弁当あるでしょうか。ちょっと見てみたいと思います。今お弁当を買いました。駅弁当、復刻かしわ飯ってやつを買いました。結構ね、昼間と違っていろいろと売り切れが多かったんでちょっと残念でしたけど、そんなにねお腹空いてないということもあったんで、量の少なめのものを買ってみました。それでは向かいます。まずは空港の駅まで、地下鉄で向かいます。を降りました。4番出口出てきまして、今ちょうど国内線ターミナルの向かい側っていう感じですね。ちょうど目の前、この看板の向こう側に、シャトルバスの乗り場がありまして、行列ができています。まあね、天気微妙なんですけど、天気予報的には雨ないようなので、まあブラブラと歩いていこうかなと思います。そんなわけで、こちら4番出口から出てきました。ちょうどね、この向かい側、あの連接バスがちょうどあると思うんですけど、あれが、福岡空港の国際線ターミナルで向かうための、バスになりますね。去年の9月でしたっけね、韓国行った時に使ったところになります。でちょうどこちら側ですね、レンタカー屋さんがね、まあ閉めているというそういう場所になります。まあ、何回かこの辺でレンタカー借りたことあるんですけど、空港のちょうど向かい側、そこにレンタカー屋があるということですね。で、まあ、前にあのアビスパサポーターの方いるんで、その方についていけばいいんじゃないかなと思いますけど、確かなんかセブンイレブンがあるらしいんで、そのセブンイレブンのところ、行けばいいということでした。それでは向かいたいと思います。時間は16時40分ということになります。
一度乗ってみたいなって思いながら、なかなか乗る機会がない航空会社ですね。到着しました。17時4分ですね。まあ、でもそんなめちゃくちゃ大変かっていうとそんなことない。いいですね、そういうのはですね、詳しくはホームページの方に載っているので、はい、来れない方はネットでコラボっていうのもぜひやってますから、チアインターネットでグランパスとのコラボっていうところがあるんです。10月の7、8、9さあ、続いては、はい、グランパスチアの皆さんが再びお越し、初めてですね。初めましてですね。初めまして、初めまして、どうぞ。グランパス長の皆さんにお越しいただいてます。おはようこそ、こんにちは。かっこいい、かっこよくないですか。かっこいい、やっぱシャチだね。ねえ、シャチだ。やっぱシャチだよ。はい、皆さんを福岡にやってきました。ありがとうございます。今日は、はい、はい、私たち名古屋グランパス公式チアチーム、はい、チアグランパスです。今日は名古屋からはるばる福岡にお邪魔させていただいています。熱い戦いを応援しましょう。ありがとうございます。さあ、そして、はい、私たちは同じサッカーを盛り上げるチアチーム同士として、はい、今日はコラボパフォーマンスをさせていただきます。ほいほいほい、ぜひそちらにも注目していただけたらなと思います。なるほど。ということで、はい、アミチアの皆さんもよろしく。はい、あと何章の、はい、わかりました。私たち名前だけ、ね、はい、はい、自己紹介できていただきます。リーダーのルナです。よろしくお願いします。お願いします。皆さんこんにちは、サブリーダーしほりです。よろしくお願いします。お願いします。皆さんこんにちは、ルーキーのみえです。よろしくお願いします。お願いします。皆さんこんにちは、ゆいかです。よろしくお願いします。お願いします。皆さんこんにちは、まいです。よろしくお願いします。お願いします。こんにちは、リオです。よろしくお願いします。で、今からちょっとダンスがあるということなので、はい、あの皆さんローアングルの方はあのちょっとなしでお願いします。あの素敵な映画を撮ってくださいね。よろしくお願いいたします。じゃあステージお渡しします。ぜひ手拍子お願いします。
はい、大丈夫です。こんにちは。中の話は安いな。あしら飯500円とか鶏の唐揚げ450円、安い。ビールは700円か。スタジアム裏は自由に歩ける感じですね。そっか、ここラグビーワールドカップの会場だったんですね。海側のモニスタンでした。
空港の横まで戻ってきました。もうどうしようもないですね。ここ点が入らないと勝てないんですよ、サッカーっていうゲームは。明日飛行機乗って帰ります。一応予定では FDA で、この機に向かって帰る予定です。一応 JAL のコードシェアです。まあそんなわけでですね、散々な福岡滞在なくなってしまいましたが、まあ明日は気を取り直してちょっと楽しめればなと思います。